こんにちは。今日はですね、キャンプ場の作業中にですね、昼食を作ろうということで、ちょっとブッシュクラフト的なね、感じでお届けしようかなと思ってます。今日は鹿肉をステーキにしたいなと思います。ロケットストーブに火を入れるために、まず白樺の皮をですね、着火剤にしてます。よし、本当はね、本格的にちょっとファイヤースターターで火つけようかなと思ったんですけど、ライターでつけました。こんなもんかな。肉は。よいしょ。から、これはちょうどね、カルビですよね。肋骨の間にあるカルビをね、こうやって切って。ごま油もうちょっとたっぷり、ニンニク、よいしょ、
ここでステーキソースを、いい感じ。うわ、すごい卵の色、オレンジと黄色、なんでだろう、なんでこんな混じってんだろう。よし、強火で。いい感じですね。出来上がってきたんじゃないかな。あとはちょ韓国のちょっとしたやつを卵に。よいしょ。いただきます。うん。うまい。鹿肉のカルビ。結構ね、鹿肉臭いっていう人いるんですけどね。まだまだね、鹿肉もたくさんありますから。骨はね、ワンちゃんにあげたりして、ね、おやつにしてやろうかなと思ってます。これですね、骨、ワンちゃんのおやつ。ごちそうさまでした。